So my favorite kind of chili is habanero. But I'm not gonna eat it like this, obviously. Hey guys, it's Yuta. So I made videos about yellow fever, and I think it's time for me to make one about Gaijin Hunter. Check this out.外人ハンターを捕まえる人いる外人を捕まえてないですね。どう、わかんないんですけど、外人ハンターを襲う外人をナンパしまくる。かっこいい外国人をハントする人。ハンターが外国人。ああ。でも何すんだろう。外国人好きとか。全然いいと思います。はい。いいと思います。好みだから別にいいじゃないと思うけど結構なんかネガティブな意味なんですけど、どういうところがネガティブだと思いますか？外人なら誰でもいい的な、あ個人を見てない感じ。へぇ、俺らのやべえじゃん。まあ交流深めるのはいいと思うんですけど、やっぱり、まあ、そういう下心はあんまり良くないかなと思いますね。表面的な理由で外人をハントするみたいな。ダメですね。いけません。中身見ないとね。でもなんか結構なんかそういう人いるかなみたいな感じはあるかなって思います。友達にいたりします。まあなんかでも外国人と結婚したいとかいう人はいます。いっぱいいる。そんな人たちのことをどう思います？ダメ。あんまり、まあ、分からなくもないけど、なんかどうかなっては思います。中身を見ないとダメだと思います、はい、英語ちゃんと分かってないか。やっぱなんか日本語勉強しに来てるから日本語でやっぱ話しかけてほしいじゃないですか。気使われてる的な外人でしょみたいな。私が外国行って日本語でね喋れて別に悪い気はしないけど、あ喋りたかったんだなみたいな。英語で日本人に話しかけるんです。日本人に英語で話しかけるのが嫌だっていう。日本外国人、外国、日本人が外国人に英語で話しかけられるのが嫌ってことですか？外国人が日本人から英語で話しかけるのが嫌だ。外国人が、あ、外人主観。そうです。あの外国人目線で、外国人が日本人に英語で話しかけられるのが嫌って、そうです。って思われてるってことですか？へえ。ああ。なんかバカにされてるような感じ思うんじゃないですか。いきなりそういうこと言ったりして、喋れもしないのに言うみたいな。そういう人が多いんじゃないですか。ああ、なんか英語が下手なのに、はい、ちょっとなんか挑戦みたいな、ふざけみたいな感じで言う人が多いからみたいな。そうですね、自分もなんか原宿とかにいて外人になんかこんにちはみたいな、なんか適当に話しかけられたりとか、なんか元気ですかみたいな、侍ですかみたいな話しかけられたことあるんで、なんかそういうふざけとかだとちょっとうざいかなとか思っちゃうみたいな。日本人があんま喋れないからですかね。英語なんでだろう。あ、日本語の勉強したいから。あでも英語で話しかけちゃう気がする、うん、話しかけちゃってもいいと思うし日本語で話しかけたら日本語の練習にもなるから、まあ話しかけてくれても別に全然いいかなと。基本的には何でもいいんですけど、まあできたら英語話した方が、まあ、自分の勉強にもなるんでいいかなと思います、ね。やっぱ日本語、自分は英語があんまできないんで、やっぱり日本語を喋れた方がやり取りしやすいっていうのは。別に言葉そこまでこだわらないかもしれない。日本語喋れてた方が
安心はするかも。どっちも堪能な人だったらベストですけど、まあ英語を学びたいっていうのもあるんで、英語の人がいいかなと思いますね。英語なんか日本語、日本語ちょっと喋れたら楽かなっては思います。英語だけだとなんか細かいところとかがなんかすごいなんかコミュニケーション取れるか不安だったりするんで、はい。でも日本語喋れなくても日本に興味持ってる人がいいです。日本語喋れたら日本語で喋りたいか、それとも英語教えてほしいと思います。英語教えてほしいです。英語教えてほしい。でもなるべく英語で喋って、でも本当に分かんなかったら日本語で助けてくれるみたいな、うんうん、いいかな。あ、いいね。めっちゃいい。なるほど、ありがとうございます、はい、以上です。Hey guys, it's Yuta again. So I feel like words like Gaijin Hunter, Yellow Fever or Weeaboos have a lot of things in common, and I prefer not to use those words because they are so judgmental. And if you want to be able to communicate with Japanese people by speaking the kind of Japanese that Japanese people speak, you should click the link, choose your level, and subscribe to my list, Japanese with Yuta.Also, you can have access to the entire uncut footage if you choose to support me. So click the link and go to my Patreon page. Alright, see you guys soon. Ciao, ciao.